はい。お疲れ。何？体調不良。ああ、そう。明日来れんの？あ、そう。じゃあ明日ね。はい。ったく。山本君、病院の診断書出して。え？病院行ってないの？なんで？じゃあ、一日で治る風邪だったの？病院行ってないのに。じゃあ、来れたんじゃない？昨日。絶対来れたよね。いいな、最近の新人は。嘘ついて休めて。ワンコール。お前俺に何回電話させんの？な。まあいいけど。で、今何してんの？家？お前あと5分で出社時間だぞ。休日？ないよ。お前仕事残ってんじゃねえの？なあ。お前休んでる暇あんの？なあ。はい、お疲れ。お。結構君たち遅くまで頑張ってるね。おう。まあまあ、この時期は仕方ないわな。うん。私もね、新人の時は、寝袋使って泊まってたんだよ。あ、知ってた？物置にね、寝袋あるんだよ、この会社。うん。全然、ここ泊まっていいからね。うん。駅前に銭湯もあるし、終電間に合わなさそうだったら、うん、ここ泊まりなさい。うん。はい。まあ、以上です。はい。じゃあ、頑張って。はい、お疲れ。だから、お前のやってる仕事って何？なあ。これやったつもり？今日も残業だ、バカ野郎。お疲れ。これあげる。遅くまでありがとうね。あと、ごめん、さっきは。ちょっと言い過ぎた。俺さ、山本君と一緒に仕事するの好きなんだよね。部下の中で一番信用してるし、期待もしてる。俺山本君のこと好きなんだよ。まあ、一緒に頑張ろうな、仕事。だから、何かわからないことあったら言って。じゃあ、お疲れ。うん？何これ？やめたい。なんで？お前さ、3年もまともに働いてないのにスキルついてると思ってんの？なあ。お前なんかがさ、次の会社で活躍できるわけねえよな。なあ。まあまあ、会社としてはお荷物が減って嬉しいよ。だよな、お前ら。なあ。人件費削減だ、バカ野郎。